5分でわかる、市議山上の戦い。2、5月10日、新たな大和守護に選ばれたのは久秀ではなく純慶でした。久秀は怒りました。久秀はかつて大和守護と言っても過言ではない立場にいました。その立場を純慶に奪われることは大きな屈辱でした。さらにこの二人は昔から関係がよくありませんでした。怒った久秀は信長に反旗を翻すことを決めます。1577年8月17日、自身が守っていた砦を破却して大和の国に戻りました。久秀と息子の久通は市議山城に、家臣たちは片岡城に立てこもりました。